したの、ゆきちゃん。ゆきちゃん。どうしたの、ゆきちゃん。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 どうしたの？怖いの？お兄ちゃん怖いんだって。これにしよっかね。ご飯食べたいでしょ。はい、準備してきますね。すごい風だね、外ね。すごいね。ゆきちゃんずっとさっきからうろうろしてるね。ねえ、台風怖い？落ち着かない様子で。この2人は大丈夫そうだね。でも風が吹くともめちゃんも動くね。突風が。ゆきちゃんずっとママの近くにいるね。風の音がね、気になるね。ね、ゆきちゃん停電が怖い。停電が見て、この女の子、何事にも動じない。すごいね。すごいね、あなたね。いいよ。まめちゃんもちょっとだけ尻尾が下がってる。ゆきちゃんかなり下がってる、尻尾が。落ち着かないね。落ち着かないね。大丈夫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 。
怖くても潜っていったほら。マイクちゃん勝手にすっぽり飲まれちゃった。もうしばらく出てくることはないかもね。今からだよね。そうだよ。まだ来てないよ。ほら、りんちゃん、お兄ちゃん、お兄ちゃん。なんでこうなってんの？私見てくれるの、見に行ってくれたよ、りんちゃんが。今日は見えない。何にも見えないよ。あ、窓閉まってるから。何にも見えないね。ねえ、目のことね。